本日ご案内いたしますが、北海道産の鮭になります。周りがお酒、鮭食べないんですけど、本当にいただくとき、プレゼントでいただいたときにのみ食べさせております。普段食べてるものとしては、ホットク用のペレットとか